He's come dressed as night to plunder dreams and whispered out to the scattered light. Reflects your mind, splinters facts from fictions. It's dark outside, it's cold in here. There's nothing left but all your fears. You're falling like the moon falls. 皆さんこんにちは。手帳の時間です。今回は最近買ってよかった無印文房具ということで、無印文房具の中でも日々の予定管理とかプランニングに欠かせない3つのアイテムをご紹介します。シンプルで美しいだけじゃなくて、使いやすさも抜群で毎日の生活に役立つアイテムたちです。この動画を通してそれぞれのアイテムがどのように生活の質を高めてくれるのか、そしてどんな風に使えるのかをご紹介していきます。自分だけの空間を作ったり、よく触れるアイテムをちょっとアレンジしてみたり、小さな工夫で毎日に少しだけワクワクを増やしてみましょう。ぜひ最後までご覧いただき、気に入ったアイテムがあればチェックしてみてください。ということで早速行ってみましょう。まずは修正テープのような形のデコレーションテープ2種類をご紹介します。購入したのはドットとツリーというタイプで、2024年11月上旬には挨拶というタイプも発売されました。このテープは引くだけでイラストが転写されて、カードや手帳などを気軽にデコすることができます。ツリータイプは特に季節によっていろんな表情を見せてくれそうです。この上の部分をパカッと開くと絵柄が見えます。絵柄の始まりを確認して手帳やノートに使ってみましょう。一つだとこんな感じ。次は連続で引いてみますね。一つ一つの柄が違ってグレーのお家も出てきます。続いてドットタイプも使ってみましょう。ドットには隙間がないので柄の途中からスタートすることがあると思います。引いてみるとこんな感じ。綺麗な直線じゃなくてほわほわっとした自然なデコボコが感じられます。カラーは3色。組み合わせて使っても楽しそうです。ではこの2種類のテープを使ってノートに予定を書いたりいろいろと活用してみましょう。無印ブランドの水性サインペンでテープの横にタイトルを書き、見出しを作ってみました。直径が 4mm のドットは区切り線としても活用できそうです。ただ方眼のガイドがあってもまっすぐな線にするのが難しかったり、ドットの終わり部分をきれいに仕上げるのは少し難しいなと感じました。ということでもっと気楽にデコレーションテープを楽しんじゃいましょう。あえて斜めにするのもすごく可愛いと思いませんか？無印らしい落ち着いたカラーなので、どこに使っても上品に仕上がります。もうすぐクリスマスも近いので、ホリデー気分を演出するために、サンタさんのシールと一緒に使ってもいいかもしれません。今回はシンプルに黒ペンだったり、水性サインペンだけでアレンジをしています。普段から吹き出しとか見出しデザインを書くことが好きなので簡単なものと組み合わせてみました。2本の波線を書けば雪が積もった感じを表現できるので、ぜひ冬の間に試してみてほしいです。ドットは絵柄がつながっているので1つとか2つだけ使うというのがなかなか難しいんですが、私と同じように完璧を求めないタイプの方はぜひその不完全さを楽しんでみましょう。ちょっと形が崩れているところがすごく愛おしく感じてきますよ。少し貼るだけで自分らしさが出てくるアイテム。あと文字の入ったステッカーなどをお持ちの場合はデコレーションテープと組み合わせるのもおすすめです。これはフライングタイガーで購入したステッカーブック。目印にもなるし、組み合わせるだけですごく見やすいページになりました。続いて週めくりカレンダー横型。
年間カレンダー付き月曜日始まりをご紹介します。1週間の予定をかける週単位のカレンダー。横長タイプなのでモニター下などの限られた卓上スペースに置いておくのに便利です。スケジュール管理って人によって管理方法とか感じ方が違いますよね。頭の中がいっぱいでつい予定を忘れてしまう、そんな経験ありませんか？バタバタとした毎日の中でふと予定を思い出して焦ることもあるかもしれません。このカレンダーは毎週めくるたびに新しい気持ちでスタートが切れる、そんなリズムを作ってくれます。シンプルなデザインなのでどんなインテリアにも馴染むところがお気に入り。では少しアレンジをしてみましょう。同じ無印のミシン目入りマスキングテープ、チェックボックスを活用して週の終わりに向けてタスクや目標がどれだけ進んでいるかを示す小さな進捗バーを作っていきます。仕事が立て込んでいる時、私もよくやる方法なんですが、達成度を見える化すると充実感が得られます。その週の気分でカラーを決めて、目標が達成できたら色を塗るというシンプルな管理方法。色が入ると明日も頑張ろうという気持ちになれるし、1週間単位なので負担も少ないです。水性サインペンの次はこちらのラインマーカーでも試してみましょう。同じ無印ブランド。あとは手帳の時間から新発売のファンタジードットマーカーでも試しました。ポンポンと印をつけるだけで完成。このように毎週シンプルにチェックするのもすごくおすすめです。その他カレンダーに付箋を貼って取り外し可能なメモとして使うこともできます。スケジュールに変動がある場合や重要なリマインダーを書き込むのに便利です。予定が確定していない不安定なタスクって結構ありませんか？カレンダーには十分な記入欄があるので小さめの付箋を使って管理してみましょう。付箋を貼っておいて後から手帳に書き込んだりアプリに入力すると効率的です。100円ショップなどで付箋を購入して使い切れないものなどはありませんか？こういう時に使っていくと無駄なく使い切れるのでぜひやってみてください。このカレンダーを使っていくと予定をきちんと把握できている安心感が増えていきます。特に予定がない週は週の初めにお気に入りのステッカーやスタンプでデコレーションするのもいいかもしれません。先ほどご紹介したデコレーションテープもこのカレンダーにはぴったりです。カレンダーに個性を持たせて楽しんでみましょう。1年が終わる頃には自分だけのアートブックが完成しますよ。あとは使いたくても使えないステッカーやスタンプを飾る場所として活用するのもおすすめです。見ているだけで癒されるものとか、ずっと大切に保管しているものはありませんか？持っているだけではもったいない。カレンダーにどんどん使って特別な7日間を過ごしてみましょう。好きなもので満たされるともっと毎日が楽しくなるはずです。ぜひやってみてください。続いて長時間の使用でも疲れにくい軽い低重心シャープペンをご紹介します。安定して書きやすい低重心設計。0.5mm と 0.3mm があって私は 0.5mm を使っています。持った感じは確かに前のものと比べてとっても軽いです。ちなみに使いすぎて黄ばんでいる従来品はこちら。安定した筆記ができる従来品はカラーが5色展開なので、この軽い低重心シャープペンも将来的にカラーが増えるといいですよね。シャープペンはどんな時に使っているのかというと、私の場合はイラストの下書き、スケッチとか仕事のメモ、勉強ノートの書き込みに使うことが多いです。シャープペンは長時間活動するときに必ず使うものなので、書きやすさとか疲れにくさというのはとっても気になるポイントです。この軽い低重心シャープペンは軽いのはもちろん
グリップ部分に程よいラバーがついているので滑りにくくて持ちやすいです。従来品では指だこができていたんですが、この持ちやすいラバータイプだったらもしかしてできにくいのではと期待しています。シャープペンで下書きをしてイメージや形が想像できたら、ファンタジードットマーカーで仕上げていきます。ファンタジードットマーカーは11月16日から新発売になるので、最近は特にこのような使い方をすることが増えています。仕事中に図形を書いて共有したり、資料を作る前に頭の整理をしたり、とにかくシャープペンでできることは無限大です。長時間使っても疲れにくいシャープペンを探している方は、ぜひ無印の軽い低重心シャープペンを使ってみてください。今回ご紹介したアイテムも全て無印らしいシンプルなものばかりです。お手持ちの文房具と合わせて使ってもすんなりと馴染むはずなので、気に入ったアイテムがあったらぜひチェックしてみましょう。今回は最近買ってよかった無印文房具をご紹介しました。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。 LINE でもぜひお友達になってください。